위인의 멸사복무를 비롯한 도서들을 내놓았습니다. 총대로 사회주의 전신호를 영예롭게 수호하는 偉大な金日成主席の普及の著作、ネパール記者協会会長の質問に対する回答の原文が、寛容のように明るく微笑む主席の写真などとともに、ネパールの新聞アルパンに載りました。世界の人々が偉大な金日成主席の生誕107周年を盛大に記念しました。この1月、メキシコで全国的規模の人民委員会が発足した後、世界の至るところで賠償の規模と各名称の人民委員会が発足し、政界をはじめ社会各界の著名人などが加わりました。それぞれの人民委員会が主席の尊い生涯と業績を称える多彩な政治文化のイベントを催しました。寛容節を祝うムードが日増しに高まる中、敬愛する最高指導者金正恩委員長にゲリオン・ストロン建設会社の創設者をはじめロシアの名士が贈り物を贈りました。セネガル独立労働党とスイスの諸団体レバノン主席思想研究会会長、朝鮮人民との連帯及び朝鮮の統一支持アラブ委員会委員長、シリア・ダマスカス大学政治学部講座長は声明と談話を発表して主席の不滅の業績を称えました。また、寛容席に際して各国の諸政党団体の代表団と各界名士が共和国の在外公館の祝賀を訪問し、カンボジア国王と大王妃、イタリア国際グループ理事長は大きな花籠を贈りました。寛容のように明るく微笑む主席の写真に花籠を捧げる集いがアジア、アフリカ、ラテンアメリカ人民連帯機構で行われ、国王の新都総統及び友好団体共催の記念の集いと、アメリカ地域インターネット討論会、愛国主義と自力構成に関するロシアチュチ思想全国討論会と、朝鮮の図書写真及び手工芸品展、図書寄贈式、インターネット写真展をはじめ数百回の多彩なイベントが世界の至るところで催されました。4月15日の寛容節を前後にして各国のマスコミが主席の聖なる歴史を広く紹介しました。敬愛する最高指導者金正恩委員長の朝鮮労働党委員長推挙3周年にちなみ、ロシアのサンクトペテルブルクで朝鮮の図書写真展が催されました。オープニングセレモニーにロシアの政界をはじめ社会各界の名士が参加し、スピーチがありました。一方、銀河のコネクリでは金正恩政治の特徴というテーマの講演会がありました。各国の人たちが歴史的なロシア連邦訪問で朝ロ関係の発展の新たな全盛期を開いた敬愛する最高指導者金正恩委員長を祝っています。ロシア連邦レーニン共産主義青年同盟サンクトペテルブルク市委員会第一書記、朝鮮の自主的平和統一支持エクアドル委員会書記長とエクアドル金正恩図書館館長、チェコ共産党21中央委員会書記長、東欧及び中央アジア地域チュチ思想と宣言政治研究会国際連合書記長は、金正恩委員長のロシア連邦訪問の成果を祝う論文と手紙を送りました。論文と手紙は、金正恩委員長はロシア訪問を通して両国間の友好関係を引き続き発展させるためのより強固な土台をもたらした。国際社会が世界的にも卓越した金正恩委員長のリーダーシップについて改めて確信した。その導きのもと、朝鮮人民は勝利と栄光を轟かすだろうと述べています。不正室の偉人たちの不滅の祖国解放の業績を伝える4パ地区革命戦績地を多くの人々がひっきりなしに訪ねています。4パ地区革命戦績地には偉大な金日成主席と抗日の女性英雄金正恩副女子が1930年代後半と1940年代前半に何度も来て祖国解放の日を成功裏に迎えるための準備を精力的に導いた革命実績が秘められています。この10年間、金日成総合大学、金策工業総合大学、四祖軍をはじめ各地の剣道者と人民軍軍人、青少年など
94万人が戦跡地を見学し、その数は増え続けています。 솔길 주변에 정성껏 심었습니다. 平壌市で養殖の科学化、集約化、工業化のレベルアップに努めています。 소들의 물질기술적 平壌ナマズ養殖工場では、ナマズ養殖の集約化の実現に続き、生産工程のオートメ化を進めて、昨年同期に比べ、ナマズの生産が5割増で伸びました。 신평 민상 김현직 시한大学生命科学部の教員研究者が有料品種の種苗を育てて各地の70カ所に送りました。 水産省運波種魚事業所では新技術を取り入れて給仕で穀物の比重を年ごと減らし少量の穀物で多くの稚魚を生産しています。養殖から実益を得ている運波指導局運波資材商社をはじめ市内の勤労者の努力によって養殖をするところが毎年増え魚の収量も大幅に増えています。 도시와 마을의 면모를 일신시켰습니다. 第22回平壌春の国際日本市に参加する中国、ロシア、パキスタン、ポーランドの代表団が17日空路平壌に着きました。 절대의 애국자이신 위대한 수령 김일성 キム・ソン国連駐在朝鮮民主主義人民共和国常任代表が17日アントニオ・グテレス国連事務総長に手紙を送りました。 3년 5월 共和国の貿易船ワイズ・ホネスト号への強奪事件が発生したことを受けてのもので、手紙は最近アメリカが自国法にかけて共和国の貿易船をアメリカ領サモアに引いていく不法極まりない強奪行為を働いたのはアメリカこそ国際法も眼中にない強盗そのものの国であることを自らさらけ出したこととなる。 アメリカが船舶強奪の口実にしたアメリカ国内法に基づく対諸産制裁法のような一方的な制裁が国連総会第62回会議の決議に従って国連憲章と国際法に違反する不法な行為と規定されており、主権国家がいかなる場合も他国の司法権の対象になれないというのは普遍的な国際法的原則である。さらにアメリカは我々の主権が正々堂々と行使される貿易船を強奪したことで国連憲章を乱暴に踏みにじる主権侵害の行為を働いた。アメリカの強盗そのものの行為によって朝鮮半島情勢に及ぼす結果についての世界的懸念がいつになく高まっているときに国連事務総長が緊急措置を取ることで朝鮮半島情勢の安定に貢献し国連の公正さを証明すべきだ。我々は国連の今後の行動を見守るだろうと述べました。日本朝鮮のホームページ旧国戦線によりますと漢字人民放棄39周年に際して17日判定民族民主戦線中央委員会が全国民に送るアピールを発表しました。5月18日の漢字構想の精神被害で反民族の石碑への総本山自由韓国党を断固葬り去ろうと題したアピールは5月18日の漢字構想は戦道犯親米軍事独裁の暴圧を少しも許さない我が国民の強い抵抗意志の表れであり数々の不義と悪弊を一掃し正義と真理の新しい世の中で暮らそうとの国民の熱望の噴出であった。戦道犯軍事五郎は漢字市民を暴と呼ばわりし野獣さながらの大虐殺を働き漢字全域を血の海にしたものの構想参加者の不屈の気概と正義感あふれる精神を決してくじくことも抹殺することもできなかった。内外を揺るがした2年前我が民衆が厳かなキャンドル構想で軍事発所独裁の末裔パク・クンヘを弾劾訴追に追い込み保守政権勢力に厳しい裁きを下したのは漢字民主構想の志を実現するための不屈の戦いによる一大総挙であった。ところが歴史の隅に追いやられた自由韓国党一味が今またもや頭をもたげて漢字の英霊を愚弄し冒涜し暗黒の過去の地盤を復活させようとあがいている。
5月構想の精神とキャンドル構想の気概で民主化の敵、民主民権の悪兵、自由韓国党を葬り去るための戦いに総決起しよう。極悪な殺人鬼チョンドーファンを非難し、漢樹構想の歴史的戦術を捏造し覆い隠そうとも、自由韓国党をはじめ保守勢力の策動を赤裸々に暴き断罪しよう。民主の聖地を葛藤と対決の場、理念の対決の場に作ろうとのファンギョアンの5月18日記念式への参加を断固はねつけ、政権と信教、主義主張を超えて、各党、各派、各階層は自由韓国党を葬り去るための戦いで連携を強め、共同の戦いを積極的に繰り広げよう。外部勢力への依存、大国と自由大国、同じ民族との対決にうつつを抜かした自由韓国党は、この地に到来した民族の和解と平和統一の地流を阻む民族内部の最大の現象である。国民皆が一致団結して保守赤兵勢力を一掃し、構想参加者が願ってやまなかった自主民主国の統一を必ず勝ち取ろうと述べています。日本朝の5月18日、漢樹人民放棄関係の諸団体が自由韓国党代表ファン・ギョアンをはじめ保守勢力の5月18日記念式への参加に反対する抗議行動を展開しています。39周年5月18日民衆構想記念行事委員会と5月18日歴史湾曲処罰漢樹運動本部のメンバーは14日、漢樹の民衆広場で記者会見を持ち、自由韓国党代表ファン・ギョアンが大統領権限代行の時、5月18日漢樹放棄の犠牲者への黙祷を禁止する訓令を下したものだとし、5月18日記念式と追悼式を冒涜しようとのファン・ギョアンの行為を絶対に許さない立場を表明しました。この日、5月18日、自局会議も民主労総の教育場で記者会見を開き、5月18日、漢樹虐殺犯罪の真相究明を求め、自由韓国党の面々の漢樹訪問に反対しました。朝鮮の統一支持、中南米及びカリブ海地域委員会のアピールを支持して、コンゴとナイジェリアの団体が7日と10日、それぞれ声明を発表しました。コンゴ諸人民の間の友好協会が、北と南の間の全ての問題を、朝鮮民族の要求と利益に即して解決しようとの、民族自主の強い立場と団結の力で国の統一の歴史的意義を達成しようとの揺るぎない意志が込められている歴史的なパンムンジョム宣言を強く支持する。朝鮮半島の平和と安定のために戦う朝鮮人民に固い連帯を送ると述べています。ナイジェリア朝鮮友好協会が朝鮮半島にもたらされた平和への雰囲気を永続平和システムへと発展させることを求める国際的な行動に加わり、民族自主の旗の下、国の統一のために戦う朝鮮人民を支持する連帯活動を積極的に繰り広げると述べています。以上でこの時間のニュースを終わります。チェジョンイルがお伝えしました。こちらは朝鮮の声放送です。太陽の光エネルギーを活用する朝鮮で不足する電力の問題を解決するためにいろいろなエネルギー資源を積極的に開発し利用しています。近年のリオン習字工場では太陽の光エネルギーを効率的に利用しています。工場では生産と経営活動に必要な電力の大部分を太陽光発電で賄っています。千数百のソーラーパネルが設置されている建物の屋上は一つの太陽光発電所を思わせます。工場全体でその発電量は900キロワットです。工場の太陽光発電システムは単翼型と系統並列型からなっています。工場の技術者は電力の生産を増やすために研究機関との緊密な連携のもと、系統並列型逆変換器を
工場の実情に合わせて改造しました。また単独型逆変換器の能力も高めて、太陽光発電システムの効率を大幅に高めました。工場ではソーラーパネルだけでなく太陽熱給湯器も設置し、従業員の生活の便利を図っています。早いうちに太陽光発電システムをすべて系統並列型に変えるのが工場の計画です。系統並列型太陽光発電システムは単独型に比べて半分以上の低コストながらもソーラーパネルの利用効率を最大に高めることができます。また国家電力ネットと有機的に結合し、生産された電力をより効率的に利用でき、最大限の実績が得られます。管理職の孫塾さんのお話です。 앞으로도 자력갱생, 자업자재기 취업이 これからも自力構成自給自足の旗を掲げて、自然エネルギーを極力利用して必要な電力を自力で十分賄うのが工場の目標です。光エネルギーを活用する。高大医師とお話ししました。自力構成の革命精神を植え付ける。朝鮮労働党中央委員会第7期第4回総会では、自力構成を繁栄の霊験として全党全軍全人民が総突撃戦総決死戦を果敢に繰り広げて、社会主義建設の一大工業期を開いていこうとアピールしています。自力構成は朝鮮革命の誇らしい伝統であり、百戦百勝の旗印です。今までと同じように朝鮮人民は自力構成の道が共和国と朝鮮人民の自主的尊厳と生活を守るための唯一の道であることを深く自覚しています。1905年、2016年5月、敬愛する最高指導者金正恩委員長は機械設備が展示されているところを見ました。そこには朝鮮労働党第7回大会にちなんで通常の70日間運動を展開する過程に各部門の工場と企業で製作した機械設備がいっぱい並んでいました。金正恩委員長は本当に素晴らしい、大したものだ。この度の展示会は自注力第一主義のスローガンを掲げて奮起した人民に自信と楽観を持たせる上で大きな意味があると言いました。そして自分の力と技術次第で作った新型のトラクターとバス、トラックなどの製品に長いこと見入りました。しばらくして金正恩委員長は出展された機械製品は自注力が一番で、自力自強はまさに我々が生きる道だということを改めて確信していると言いました。今の社会主義強国づくりをどんな力によって前進させるべきかを植え付ける尊い要旨でした。この日、金正恩委員長は、我々は今後とも自分の力と技術を資源に依拠して主体的なものを強化し、自分の人生を切り開く革命精神である自強力第一主義を高く掲げるべきだ。我々は自分の力しか信じるところがないと言いました。自力構成はまさに自分の力を倍化させ、社会主義強国づくりを早める万能の霊剣で威力ある武器である。金正恩委員長が植え付けた自力構成の革命精神は、朝鮮人民の革命的気概をさらに高揚させました。この至るところで自力構成の力によって歴史に記されるべき誇らしい成果が次々と達成されました。自力構成の革命精神を植え付ける。高大師とお話ししました。